皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学1年生の数学、正の数、負の数の10回目。今回は乗法掛け算ですね。この交換法則と結合法則についてお話しします。交換法則というのは、掛け算する数の順番を入れ替えても答えは同じになるよ、こういうルールです。マイナス3かけるプラス9、これはマイナスの27ですね。このマイナス3とプラス9の順番を入れ替えて、プラス9かけるマイナス3、これもマイナス27と、掛け算って順番入れ替えても答えは同じだったんですね。ね、分かってるよと思った人いるかもしれないんですけれど、もうちょっと聞いてくださいね。この結合法則です。これは掛け算する数のどこに括弧をつけても答えは同じになるよということなんですね。 2×3×4、 下にも 2×3×4 とあって、じゃあ最初に前の部分に括弧をつけて 2×3 を計算すると 6×4 で6424とこうなりますね。今度は 3×4、ここに括弧をつけると、この括弧先ですから3412で 2×12 になります。同じく答えは24ですね。これ実際にはもう小学校の時から使っているんですけれど、なぜ中学1年生になってもう一度これ勉強し直すかというと、こういうことです。この乗法の計算、掛け算の計算でですね、この順番や組み合わせを変えることで計算が実は簡単にできる時があるんです ね。ちょっと順番を入れ替えると計算が簡単になると、ね、計算するのを括弧をつけてここから先にやると計算簡単になると、そういうふうに工夫して計算すると楽に計算ができるということで、ここで勉強し直すんですね。では、まあ、簡単な例2つ挙げておきます。例の1では 4×7×25、 これ前から順番に計算していくと 4728×25 と、2桁の数かける2桁の数、ちょっとね筆算が必要な人いるかもしれません。でもちょっと工夫してみましょう。7と25、これを入れ替えます。 4×25×7 にします。 4×25 って100でしたよね。ですからこれ 100×7 と、100が7個あったら700ですから、答えは700になりますよね。もちろんこちらの答えも700ですけれど、下の方が少し簡単になったでしょ。では例の2です。 10×3×6、 これ結合法則で、前の部分に括弧をつけてみると、3分の10×6 と、ここで約分すると20と、こうなりますよね。では今度は3分の1と6のところに括弧をつけると、3分の 1×6 は約分してこれ2ですよね。ですから 10×2 となって20と、こう計算できるわけです。まあここではねすごい簡単な例を挙げたんですけれど、これ掛け算が4つ掛けるとか5つ掛けるとね、掛ける数が増えていった時、きっとどこか入れ替えたり括弧をつけて先に計算したりすると簡単にできるところあるかもしれませんよね。ですから皆さんね、この交換法則と結合法則、ね、工夫して計算する工夫だ、計算するとこういう時に使えるようにしておきましょう。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。